デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。Dyson HS01 のケーブルを交換する手順を説明します。まず、必要な工具を用意しましょう。ドライバー、ピンセット、クリーニングクロスを準備してください。これらは、作業をスムーズに進めるために必要です。1、本体を分解する前に、必ず電源を切り、電源コードを抜いてください。安全が第一です。2、本体の側面にあるネジを外します。ドライバーを使って慎重に外してください。このネジは、内部にアクセスするために必要です。3、ネジを外したら、カバーを外します。ここで、内部の清掃を行うことができます。ホコリやゴミが溜まっている場合は、クリーニングクロスを使って丁寧に拭き取ってください。4、ケーブルの接続部分を確認します。古いケーブルを外すときは、接続部分に注意しながら作業を進めましょう。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者が対応できます。5、新しいケーブルを取り付けます。接続部分にしっかりと固定してください。これが重要です。6、ケーブルが正しく取り付けられたら、カバーを元に戻してネジを締めます。この時、ネジがしっかりと締まっているか確認してください。7、最後に、動作確認を行います。電源を入れて、正常に動作するか確認してください。もし問題が発生した場合、修理前の見積もり提供を行っているため、安心してご相談ください。以上が Dyson HS01 のケーブル交換手順です。自分で作業するのが難しい場合は、電話不要、移動不要でサービスを利用できます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。